母親にお金をせびったのじゃないか。毎月お小遣いをいくらもらっているか。一体あれはお前の本当の母親なのかどうか。情婦を親に見せかけていたのじゃないか。すっかり白状したまえ。なんてとんでもないことをいろいろと言いかけるのです。ですけれども、僕はそんなことを聞いているうちに頭がしびれたようになりまして、それじゃあ人間ってものは自分でも知らない間に人を殺すようなことが本当にあるのかしら。僕は夢うつつのうちに母親を殺して忘れているのじゃないかしら、なぞとぼんやり考えたりしながらうつむいておりますと、そんならここで考えていろと留置場に入れられました。それからその日とその晩の一夜は何も食べずに眠ったり覚めたりして、あくる朝のご飯も頭が痛むのでそのままにしていましたが、あんまりお腹が空いてきましたので、お昼のをいただきますと大変においしくて、頭の痛いのがすっかり治りました。